皆さん、こんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、承認欲求の強い人は教室の先生講師に向いてない理由とは、ということについてお話をしたいと思います。今日は心理学的な心理の方からの来る話にちょっと近いような部分になるんですけれども、ザ・ビジネスの部分の話とはちょっと領域が違うんですが、そもそも教室業を始める上ではっていうこと、ないしは継続していく上ではっていうモチベーション的な部分の話も含めてですね、開業初期の頃の人の方がこの話は強いかなっていうふうに思うんですけど、これ長年やってても行き詰まる人も多分同じような現象に陥ってる場合があって、ちょっとここ3人ほどですね、そういった共通項があるような話を私が聞いていたものですから、今日はその承認欲求っていうことをテーマにですね、ちょっとお話をしてみたいというふうに思っています。本題には入るんですが、今回のお話っていうのは、私が自分でビジネスの観点から考えて思っていることなので、私は心理学とかそういうのは公式には学んだことはない人です。だけれども、当然ビジネスをうまくいかせる上では心理とかメンタルの部分っていうのは当然入ってきてしまうので、その勉強というか本を読んだりとか、そういった部分で自分なりに感じて自分で実践しているという、結果とデータはあったりしていて、そこに照らし合わせてお話をしていくので、違うなと思う方はもちろんそれでスルーしていただいて構わないし、そうかもしれないと思う方は、受け止めて考えてみていただければいいなというふうに思っているんですね。じゃあまず承認欲求っていうのは何なのかっていうことなんですけど、これは私ってこういうふうに頑張ってるんです、私ってそういう人なんです、認めてくださいみたいな、そういう感覚、承認欲求っていう言葉でここでは定義することにします。私という人間を認めてほしいという気持ちっていうのは、どこから来るのかっていうと、大抵根っこの部分は幼少期とか親との関係性に多いケースが多いなって最近感じてます。要は先生業を選ぶっていうことで、なぜ承認欲求が満たされるかっていうと、先生って呼ばれて尊敬されるとか敬われるとか、人によってはチヤホヤされるっていう言葉も使ったりする方もいらっしゃるんですけれども、要は自分という人間を誰かに認めてもらえるっていう喜びがそこにあるというふうに先生業を捉えている方っていらっしゃるんですよね。それっていうのは裏返すと、親から褒めてもらえてなかったとか、誰かから必要とされなかったとか、自分の過去で足りなかったものを埋めるためにその職業を選んでいたり、そういうものをいいなというふうに感じてやるようなケースが多いようです。で、承認欲求が強い方っていうのは、軸がどちらかっていうと、その人の評価によって自分の評価が決まるっていうふうに感じてしまっている方なので、自己肯定感がもともと低い方が結構多いんですよね。だから親に認められなかったとか、会社でいうと上司に認められなかったとか、誰かに認めてもらいたい、見返したいとか、そういう感覚を持ってる人っていうのは、例えば教室業やって先生になった時には、生徒さんから慕われる、先生って素敵とか言われるっていうことの状態が嬉しかったりするので、集客ができないと、集客ができないっていう要因はたくさんあるんですよ。いろいろな条件とかいろいろな分析をすると原因があるんですけど、そういうタイプの方っていうのは、自分が認めてられてないっていうふうによってますます落ち込んでいって、ますます気持ちが落ちていっちゃうんですよね。だから当然そうなると、今度どうなってくるかっていうと、妬みとか嫉妬とかも生まれてきちゃう場合があります。自分より技術がないのに、なんであの教室はうまくいってるんだろう、それを
ポジティブに考えることができるタイプの人だと、うまくいってる要因は何なのかってデータで分析ができますね。あ、そういう訴え方をしてるからそういう人たちに響くから集客できるんだ。まあ、だから技術が低いとかいいとかっていうのは別としてですね。自分はこんなにできるのになんで自分のとこに来ないんだろうっていうタイプは、要は認めてもらいたくてそれをやってるケースが多いので、お客様が喜ぶことをするっていうよりは自分が認められると嬉しいことをやることがある人がいたりします。そういう方は割と他の教室と比べることに走っていってしまうケースもある。で、今度は逆に自分の内側に要因を求めすぎて、あの先生はこんなにできるのに自分はこんなにできないとかで、自信がなくなる。自信がない割には教室業はやめたくない、やりたいと思う。要は社会の一コマの中、会社の組織の一コマではない、自分で立って生きてるみたいな、自分好きみたいな、そんな感じです。それによって自分の存在価値と自分の立ち位置を見つけようとして教室業を選ぶ方っていうのは、やっぱりこの方もですね、生徒さんを救いたいわけじゃなくって、自分の承認欲求ないしは埋まらない自己肯定感を埋めるパーツとして教室業を選んでるケースがあるので、こういったタイプの人はコンセプトがなかなか決まらない。なぜかっていうと、そのできることとあとやってほしいとお客様が望むことのギャップが多い時に、自分はできないって諦めるのか、すごく例えば技量はあったとしても、その人の悩みとかにフォーカスできるようにそのスキルを使っていくことができない。要は人を思いやるというか、そこまで余裕ができないんですよ。自分が満たされてないから、自分に愛を注いでほしい、自分を認めてほしい、自分がっていうところがやっぱり中心になってしまうので、その場合にはですね、教室業という講師として何かを伝えていくとか、例えばそのサービスをね、行っていくっていう意味では非常にこう難しい部分がある。だからサービス業を選ばなければいいですけれどもね、特に先生業なんて基本サービス業なので、自分が認められるために教室の講座はあるわけではないので、そういったタイプの人はなかなか講座の種類が決まらないし、お客様のことを見てくださいというふうに言っても、自分の内側の方に入っていっちゃうので、お客様の要望とか要求っていうのがピンとこない方が結構多いですね。根っこは家庭環境だったり家族関係が多いケースがあります。認められなかった辛い過去、それを認めてもらうために教室をやるケースがある。動機は本人は気づいてないんです。こういう人のためにやりたいとかっていうふうに言うんですけど、動機が実は根底にそこの動機があるために、どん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 内容を詰めていくと、ビジネス的にですよ、内容を詰めていくとグラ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 し始めて組めないんですよね。だからそういう人には、そもそもなんで先生になりたいんですかっていう話をすると、こういう人のために役に立ちたいとか、こういう困ってる人を救いたいっていう答えよりも、自分がかつてそうで、その時の自分が変わることによってその周りがね、認めてもらえるんじゃないかと思ってみたいな答えが出てくるケースがあります。そうするとちょっとビジネス的には辛いですね。お金をいただいて対価をいただくっていうことへの罪悪感も出てきちゃったりもするし、認めてもらえないとダメだから、事業的に例えば困難なことがあったりとか、特にサービス業なんで、講師業は対人間なんですよね。人間が関わってくる職業っていうのは、自分の筋書き通りに全てが運ぶなんていうことはありえないですね。だからそういう部分においては、先生業っていうのは本来は選ばない方がいいんですよね。だから開業しよう、ないしは開業をちょっと
して、実際に生徒さんが集まらないっていうケースで、自分は本当にこの教室業において何をしたかったんだろうっていうのを、まあ、もう一度考えてみる必要があって、実は満たされなかった小さな頃の親からの愛情とかの引き換えの内容をそこに欲しいと思うと、やはりね、どうしても人と比較してしまう傾向があるかなっていうのが最近ちょっと感じるところですね。で、これはですね、初期の先生だけじゃなくて、しばらくやっているようなタイプの方でも、同じ困難が現れて、またそれをしりきりとんぼに終わらせるようなタイプの方も同じ現象が出ています。どっかで断ち切らないと同じことが繰り返されるんですよね。まあ、逃げるっていうことです。要は困難があると自己肯定感も低いし、誰かに認めてもらいたいと思ってやっぱりやってるようなケースが多いと、認めてもらえなくなった瞬間にモチベーションが下がるし、それが嫌になる。だから、教室業とかなんでクレームは基本一般企業からすると全然少ないんですけど、まあそれでもクレームが来ちゃった時にクレームに立ち向かえない、もうそういう人は嫌だとかやめようとかって言って、教室の業種業態を変えてみたりとかしますね、そういう方っていうのは。業種業態を変えても本人変わってないので、同じようなクレームと同じような人を引き寄せる可能性が高くって、また同じことになるんですよね。で、また逃げるでしょ。そうするとまた同じことの繰り返しなんで、どっかで断ち切らないといけないんですけど、根底的に自分を認めて、自分を認めてほしいっていうふうに考えてる人は、認められない、認めてもらえないと自分が感じてしまった人のところから逃げたがる傾向があるので、クレームを言ってくる人から逃げる傾向があって、結局潰せないからまた同じクレームを呼んじゃうんですよね。本人どこが悪いか気がついてないから。なんで、基本全部根底は一緒だなというふうに私は感じていて、承認欲求、自分を認めてほしい、ここが強い人は、教室の先生に向いてない、向きにくい。まあもちろんね、反論があるんなら言ってもらって全然構わないんですけれども、これは私の持論です。感じてるのはそういう感覚だから、どこかでもちろん断ち切って、自分を変える、人を変えるのは難しいので、自分を変えてしまう方が楽なので、もう過去にはとらわれないとか、褒められることに重きを置かない。もちろん褒められるっていうのとね、喜ばれるっていうのちょっとこれニュアンス違うんですよ。サービスを提供して、その人に対して喜ばれる。まあ基本サービス業、まあ、ビジネスも何でもそうなんですけど、悩みとか辛いことを解決するために大概ビジネスって生まれるものなんでね。それをどうにかしてあげたいっていうところは、自分スタートで考えるよりも、まあそちらスタートで考える方が本来よくて。だからクレームっていうふうに言うからクレームになるのであって、できてないこととやれてないことのヒントお役立ち集なんですよ、基本的にクレームっていうのは。だから私は、例えば何かそれが、私ノークレームなんていうのはだってありないないですからね。何か発生した時にはそれを調整するための話し合いであったりとか、本心を聞きに行くとか、必ずそういうことはやっています。それでも仲違いする場合とかもありますけれどもね、最終的に。でも会社だったりする時も、まあ、何かわーっていうクレームが発生したら、まあ、まずその人のところに飛んでいって、事情と理由と聞いて、冷静にですよ、相手のことを全部言い分言ってもらった上で、反論ではなく、事実ですね、こういうものでっていう、会社としてあるべき姿と、あと自分の感情ですね、寄り添う部分も、分かるっていうものは分かるだし、分からないものは分からない。クレーマーは「うんうん」って聞いてると今度増長しちゃったりするんで、このさじ加減難しいんですけれども、そこはやはりですね、自分のモチベーションと感情を切り離さないとうまくいかないところ、これもでも処世術の一個になります。
私の中では、承認欲求っていうのが多分昔からそんなになかったので、確かにそうですね。まあ特に父に対して言えば、別に今はどうでもいいっていう、ある意味無の状態にはなってるんですけれども、過去の部分で多分すごく愛情を欲しがってた時期があったのは事実だと思います。小学1年生ぐらいの時かな。多分でもそれが叶わないって分かった瞬間に、まあ諦めたので、そこを埋めるために何かっていうのはしてないですね。自分として生きていく、自分が選択する道を自主的に選ぶっていうことを小学生ぐらいから多分やっていたので、まあそういう意味では大人びた考え方だし、早く早熟しちゃった。だから人と変わっていても、それによって誰かが何かを言ったとしても、だから何ですかみたいな、そういう部分もあったし、男性女性問わずどちらでも友達がいましたし、そういう意味では自我っていうものも持っていたから、人と対等に付き合えたし、大人とも対等に付き合っていたし、言葉を伝えていたしっていうことがおそらくできてたのは、まあ、家庭環境、違う意味での家庭環境があったと思うんですよね。欲しがるっていうことをしなかったのは、与えられないだろうっていう諦めの境地に、悟りの境地に入ってしまったからだったと思うんですけどね。だからそれを埋めるために、認めてほしい認めてほしいっていうふうに動いたことはなくて、よく褒められたりとかすることも多かったです。努力をすれば褒められることとかも多かったんだけど、あんまりその褒め言葉に対して過剰反応、まあ嬉しいか嬉しくないかで言えば嬉しいんですけど、過剰反応したことがないんですよね。なんか褒められたっていう事実があるだけで、私は私が叶えたい自分の夢に向かって努力を自分でしただけで、それが叶ってる過程がすごいって思われたら褒められてるだけで、そこに対してその人に褒められたくて動くっていうことはしたことなくて、自分が叶えたい目標に向かってただ動くだけっていう感じなので、そういう意味で褒められ感に対する感動も薄い人だったかもしれません。ただ、好かれるとか褒められるは普通に人間としてもちろん嬉しいです。けなされるよりはね。でもだからといって、じゃあけなされたから自分の夢を諦めますか？これないですし、褒められたからといってさらに増長するかっていうと、そこもないので、やっぱり昔からある程度フラットだったんだろうなっていう、そういう感覚があります。だから気持ちが割とグラグラ動いたりとか、生徒さんの一言で一喜一憂したりとか、本当はその自分がどうしたいんだろうっていう部分の教室業っていうものに対してですね、根底に何かを埋めるためにやってるものだとするのであれば、ビジネスとしてやるのは難しいというふうに思います。趣味だったら本当にね、好きな人を集めて採算度外視でやればいいんで、楽だと思うんでいいと思うんですけど、ビジネスとしてやるためにはやっぱり何かしらのお役に立つこととかっていう、そちらの方に目が向かないといけなくて、自分が認められることは別に関係ないっていう領域にならないと難しいかなというふうに感じています。ですので、今日のテーマは、まあ、承認欲求っていう言葉をテーマにしましたけれども、開業初期ないしはちょっとやっているけれども停滞している方は、何のために先生業、教室業という生業を選んだのか、この辺りをもう一度ですね、考えてみていただいた方がいいかなっていうふうに思いまして、今日は問題提起の回ということでお話をさせていただきました。それでは。